なぜだ。あいつらもうまく力を使えないはずなのに。なぜこの私が負けねばならんのだ。無様でしたね。フリーザか。あなたの戦いぶり遠くから見物させていただきましたよ。まったく私との約束を無視して抜け駆けした挙句敗北するとは。それであいつと対峙してみてどうでしたか。お前に教える義理はない。そうですか。実はですね、私の忠実な部下たちが面白い情報を仕入れてきたのですよ。お前の忠実な部下というのは、あのおかしなポーズをとる連中のことか。まあそうです。義勇特戦隊といいます。欲しくはありませんか。私の部下が手に入れた情報を、あなたの持つあいつの情報と情報交換というわけです。なんだ、誰かオラの心に話しかけてくるぞ。そうピッコロか。すぐに来てくれ。敵が。敵？どこだ。かすかな木の実だね。あっちだ。いた、ピッコロだ。悟空、後ろ。本当にクローンのやつだ。どこにでもいいんだな。ようやく動くことができるか。ああ、無事でよかったわ。実は今、大変なことになってるの。説明は必要ない。波動のこともリンクのことも今わかった。え？まだ何も言ってないのに。説明を聞くのも面倒だったからな。お前の心を読ませてもらった。心を読んだ？
心読むくらい簡単に。あんた、まさか余計なことまで読み取ってないでしょうね。私はお風呂に入ってる時の記憶とか雑多な情報の一つにあったかもな。それがどうした？どうしたって、何よそれ。乙女の秘密を何だと思ってんの？まあまあ、ナメック星人にとっては乙女も何も関係ないですって。それにブルマ、おめえもう乙女って年じゃ。サンクとにかく事情は分かった。ソン、いや、ソンにリンクしているお前だが、今はお前の力が必要だ。俺も戦う。お前にも手を貸してもらうぞ。それにしても、全員の力が封じられちまうなんて、今回は今までにないくらいヤバい状況だよな。そういう割には随分冷静じゃないか。そりゃこれまで何度も修羅場をくぐってきてるからな。それに悟空はまだ諦めていない。だから俺も希望を持っていられるんだ。悟空がワクワクしているうちはなんとかなるような気がするからさ。余裕があるのはいいが、奴は当てにしすぎるなよ。孫の奴は頼りにしていいのかよくわからんことがあるからな。言えてるぜ。もちろん悟空だけに任せっぱなしにはしないさ。倒せそうな敵は俺が倒してやる。いい心構えだ。まさか自分のクローンと戦うことになろうとはな。どうやら木の量や性質も俺と同じレベルのようだ。おそらく体の構造や能力も俺と同じなんだろう。しかしここまで長所と短所がすぐに分かる相手も珍しいだろうな。自分のことは自分が一番よく分かっている。今回はそれを利用して自分が相手だからこそできる戦い方をしてやる。で詳しく検査中よ。生体機能に全く異常はないそうだから、そのうち必ず目を覚ますわ。大丈夫、そんな不安そうな顔しないでね、クリリン。そうですか。
ブルマさんが大丈夫だって言うなら大丈夫ですよね。クリリン、ホラの中にいるあいつも大丈夫だって言ってんぞ。だから心配すんな、きっと大丈夫だ。だよな、大丈夫だよな。僕の中にいるお前、結構いいやつなんだな。うん、お前とはいい友達になれそうだ。なあ、なぜ16号は今回の事件に関わっているんだ。本当にあの16号がレッドリボン軍のやり方には反発するんじゃないか。そうなんだよ、16号は悪いやつじゃなかったのにな。実は私、最初に16号に会った時、それは別の16号だって言われたの。だからあの16号は設計図か何かをもとに作り直された16号じゃないかしら。でもよ、あいつ目と別人っちゅうわけでもなさそうだったぞ。そこなのよね、作り直されてはいるけれど元の16号の記憶もあるって感じ。真相は分からんが、今はレッドリボン軍の基地を目指すくらいしか当てはないようだな。あ、そうだ。いたぞ、ほらあそこ、ご飯だ。はあ、よかった、気を失ってるだけみたいだ。当たり前だ、お前とは出来が違う。そんなこと言うなよ、サイヤ人が頑丈すぎるんだからさ。タクロウか、あいつらしつけえな。そう、ヤツの注意は俺が引く、お前は後半な。悟空ならご飯を連れて瞬間移動したぞ。ご飯がブルマに預けてきた。遠慮なく立っていく。あれ、どうかしたんか、顔が赤いぞ。気のせいだ。そっか、そんならいいけんどよ。それよりまずは奴を片付けることを考えろ。
クローンもやっつけたし、ブルマさんのところへ戻ろうぜ。ああ、そろそろご飯も目覚ましてるだろうしな。あ、父さん、それにピッコロさんも。よう、ご飯、体なんともねえみてえだな。ソン、息子のことをもう少し心配できんのか。悪い、けんどご飯はそんな弱くねえからさ。それに最近はおめえがご飯の修行してやってんじゃねえか。まあな、だがまだ本調子とは言えん。ブルマさんから事情も聞きました。僕も一緒に戦います。おお、ご飯が一緒に戦ってくれるなら頼もしいぜ。それから父さんたちにリンクして一緒に戦ってくれてる方、あなたをこんなことに巻き込んでしまってすいません。これからは僕も戦います。力を貸してください。僕のクローンもいるのか。これじゃ自分自身とも戦えたな。けどこのクローン、いつ頃の僕の細胞を使って作られたんだろう。老海王神様に力を引き出してもらった直後の僕だったら勝てるか微妙だな。できればジェットソードを引き抜く前であってほしい。それかこの前フリーザが来た時であれば助かるんだけど。聞いて答えてくれる雰囲気もないか。ここで一人で考えていても仕方ない。相手の実力は戦って見定めるとしよう。気を抜いてやられちゃわないように注意しないとな。そうですね、今の僕で力になれるのかどうか少し不安になります。心配ねえさ、きっとなんとかなるって。いざとなったら俺たち親子でフュージョンすりゃ勝てったろ。父さんと僕でフュージョンですか。それすごくいいアイデアですね。だろ、俺たちが合体したら名前はご飯か、それともご飯かな。盛り上がっているところ悪いな。あれは失敗するとまるで使い物にならない。練習する時間さえない今、慣れないことをするだけ無駄だ。え、そうなんですか。残念だな。一度のかっこいいポーズやってみたかったんですけど。あのフュージョンのポーズかな。かっ
こいいですよね。そうか。そうだごはん、この戦いが終わったらオラが教えてやった。本当ですか？ぜひお願いします。あれをかっこいいと言えるとは、やはりこいつが親子だね。何ブツブツ言ってんだ。ほら敵も来たし、さっさとやっつけろぜ。ああそうだ。ここがレッドリボン軍の基地のようだな。ん？気付けろ、誰か出てくっぞ。お前たちやはり来てしまったのか。16号、本当に16号だ。ひょっとしてお前、昔の記憶があるんじゃないか。やっぱり俺たちのこと覚えてるんだな。それがどうした。どうしたって大事なことじゃないか。お前あの16号のままなんだろ。俺たちあの時一緒に戦った仲間じゃないか。なんでレッドリボン軍なんかに手を貸してるんだ。なあ16号。答える必要はない。俺たちは、俺はお前と戦いたくないんだ。このおかしな波動とクローンたちを作るのをやめてくれれば。お前たちの意志は関係ない。来ないのならこちらから行くぞ。問題ない。
おめえ、やっぱオラたちを本気で倒す気なかったんだな。殺気を全く感じなかったし、バレバレだぞ。悟空の言う通りだ。16号が好きで戦っていたとは思えない。もし本心では軍に従いたくないなら、俺たちもう一度仲間になれる。すまないが、俺は軍を離れることはできない。奴を放っておいたら、いずれ。奴？ああ。今のレッドリボン軍を指揮している人造人間。21号だ。人造人間21号？俺は21号の指示に従って動いてきた。だが、21号の人格はどんどん凶暴になり、暴走を始めている。俺が軍から離れてしまっては。そうよね。軍から離れたら、あいつは二度と目覚めないものね。あなたはさっきの。21号だって？こいつが？ことなんだ。この人が21号なら、なんでさっき18号をかばってくれたんだ。別にかばってないわ。あの時は戦うことを避けたかっただけ。まだ私の力は十分じゃないのに、あなたたちがセルと結託したら厄介だもの。それよりも16号、あなた随分姑息な真似をしてくれるわね。何のことだ。とぼけたって無駄よ。あなたがシステムを起動したのでしょ。そしてこいつらの力を引き出すため適合者をリンクさせた。だとしたら。あら、開き直るの？逆らうことが許されるとでも？私に逆らったらあいつがどうなるか、あなたはよくわかってるでしょ。一応まだかばうつもりはあるのね。でもそれももう無駄よ。あれは、これを奴の真の姿ということか。あいつ人間じゃなかったんか。だから人造人間だって言ってただろ。短くない付き合いだったけれど、もう潮時みたいね。たとえ誰であろう、私を邪魔する奴は許さない。恨むならろくな生活教訓もせずにあなたを作り直したあいつを恨むことね。16号、逃げろ。こんなものがあったら。待ってろ、今助けてやる。待って、クリリン、下がってろ。ご覧の子供のクリケンで力貸してくれ。ハメハメ、やったよ。いない。死ね。
な。16号、せっかくまた会えたのに。16号のために泣いてくれるの？でもそんなに悲しまなくても大丈夫よ。今から美味しく食べてあげ。さっきの攻撃の影響ね。どうした？オラたちを倒すんじゃねえか？そうしたいのは山々だけど、今はその時じゃないみたいね。待て、なんで16号を破壊したんだ？仲間じゃなかったのか？私に逆らった当然の報いよ。あの子はやりすぎたの。多少の老いたは目をつぶっていてあげたのに。でももういいわ。これで私を邪魔する者はいなくなる。ようやく私は思う存分お菓子を食べられるようになる。クソガキみたいなこと言いやがって。とにかく準備が整うまで楽しみに待っていてちょうだい。ん？待て！逃がさねえぞ。悟空！行くぞクリリン。放っておいては損も中のやつも危険だ。ここまでのスピードが出るんだ。でも残念、今あなたを食べるわけにはいかないの。せっかくならもっと力を引き出せるようになってからじゃないとね。